最後の最後で失敗してしまった。現在のところ2番手。さあ今 NTR クラスのトップタイムは鈴木聡太郎選手エキシージュの1分03秒283。そして NTR クラス最終ゼッケン滝沢和夫選手の走行です。もっとパワーが欲しいを MRS という社名でエントリーしています。しかし今年の県シリーズでは現在のところポイントリーダーですね。ここも小さく回ってきた。中間はどうでしょう。38秒503。なかなかの好タイムですがちょっと遅れている。38秒前半で回ってきてほしいところだが、ここら辺は MRS ミッドシップのトラクションを生かして立ち上がってくる。サイドを引いてきてあとは270度。これは来るんじゃないでしょうか。ここさえ小さくまとめてきたぞ。どうだタイムは1分02秒306。ベストタイム更新。